月亭蜂蜜の8チャンネル。見入ってしまって訂正もできなくて、あの、まあ、キサラギ賞、キサラギ賞、弥生賞やけど、その前の負けてたレースは僕、千両賞か万両賞って言う、あの同じようなリーチザクラウンと僕ごちゃになってて、しかもリーチザクラウンも勝ってて、あのね、スペシャルウィークは、あれ白梅賞、白梅賞でいいかな、で、あの地方の馬、甲子郎ジョッキーの長の馬、甲子郎ジョッキーですよね、負けてんの、はい、まあ、そこは多分なかったんですけど、確かにそれまでやりだしたらもうなあ時間もあるやろうし、うん、でもなんか見て思い出すこともあります。いやだから僕も皐月賞ってセイオンスカイ逃げてなかったんやっていう、あそう僕もあのなんかちょっと逃げてたよ、でもイメージ2、3番手じゃなかったんかな、そんななんか描かれてたのはほんまに中段ぐらいの感じだったよね、はい、そうなんですよ、だから結果知ってるけどなんかその内容忘れてたなっていううん、のもあったんで、あの時の弥生賞の2着の馬は、まあ、そんなピックアップされてなかったや、今セーブスあーさあの3着の馬ですか、あ3着がスペシャルブックだったよ、皐月賞ね、あ皐月賞、皐月賞、はい、2着の馬は何の馬、あれキングヘイローズ、あれがキングヘイロー、はい、そうか弥生の時はキングヘイローがそんな、弥生は3着です、3着、はい、なるほど、一応結構いろんな馬がいる世代なんですけど、そのクラシック的にはもう3強って言われてた、その人気3頭が、人気、はい、人気実力、はい、だから本馬は馬だけじゃなくてジョッキー的にも次のダービーはな、ほうめちゃくちゃもう思いのこもったダービーやからな、そうっすね、今の皐月賞に関しては本馬やったら豊さんが乗ってるんですか、スペシャルウィークは実際は豊さん、豊さん乗ってる、はい、セイムスカイは、セイムスカイはあの弥生賞で負けたことによって徳吉ジョッキーがあの、うん、横山典弘ジョッキーに乗り代わりになって、いや覚えてますねそうか、徳吉ジョッキーなんですよ弥生賞までセイムスカイ、確かにそうやったな、で横山ジョッキーが皐月賞を取ってんの、はい、取ったんです、はあ、キングヘイローはだからセイムスカイがあの弥生賞終わった後になるほどって言ったけど次乗り代わられてるんですね、そうまあでもあれはジョッキーの意見じゃないもんな、そうですね、あの馬自体が、セイオンスカイが馬も何か思ってたんだ、なるほどということやわな、なるほど、ちょっとほんならいろいろとまた、はい、いろいろあるんでシーンが、はい、またそれはちょっとこれだから12話でしたよね全部で、はい、このテンポでいったら多分7話とかで終わりません、だからクラシックだけじゃない、だから日本一になるっていうことですから、うん、結局コバになってからも見ていっても7、8話ぐらいで終わりそうじゃないですか、牧場でのんびりしてる市場とかがあるんじゃない、夏の後半夏場急に引っ張れるかな、いやいや夏競馬のところアニメで見てられへんわこれをもう大人が動いて引っ張ってくださいって言ったでしょみたいな市場があるんじゃないですか、だから鈴鹿ちゃんとかが出てくるんじゃない、あ、ね、せやせやせや、だから多分第一期のメインそこでしょ、主役張れる人たちばっかりが出てるんで、馬たちばっかりが、何気にだからさ鈴鹿ちゃんもさ何気にポイントポイント毎回、はい、残してるやん、なんかこういやここからどうなるか、だって皐月賞の時も、はい、みんなゴールドシップとかスピーカーの仲間がみんな頑張れとか言ったけど、鈴鹿ちゃんだけやっぱ冷静に、あ、うん、ちょっとっていうなんか険しい顔で見てましたし、うんうん、あひょっとしたらこのままじゃ届かへんでとか結構冷静沈着に見てたっていうのと、うん、あと僕も今ちょっと調べたんですけど、スペシャルウィーク皐月賞の時プラス10キロやったんですよ、あ、やっぱり、はい、だからちょっとチャック開いて、正直忘れてたんやけど、はい、忘れてたんやけど、あれ見た時に、うん、そういえばダービー絞れたみたいなのあったよねって、そのダービーの方を思い出した、ダービーで絞れたってなんかパドックで言ってたような気がする、だから皐月賞結構ねあるんですよ増減が、結構そうか、プラチナ先々でもマイナス16のレースとか確かあるんですよ、ありますもんね、はい、ダービー絞れた、ダービー絞れたはずなんですよ、もうこんな結果ほぼ分かったよ、この記憶が間違ってる可能性はありますけど、ダービーはちゃんと8キロ減で来てます、しっかり、なるほど、いやもうダービー楽しみにしてんのに、何ですか、結果は大体分かったよ今まで絞れたんやスペシャルウィークの、いやもうあのはちみつさんだけさっき見てもいいんだよ、スペシャルウィークのダービーはめちゃくちゃ有名やろ、あそうですか、いろんな意味で、うん、オープニング後は
スピカのメンバーが走るシーンから入ります。スペちゃんは2勝目を挙げており、その他のメンバーも好調で勝利を収めていきます。確かにありましたね、みんなね、うん。シリーズのスペシャルウィークは3戦目までで1着2着1着と2勝、うん、あ、前回言ってたやつや、はいね、はい、そうですね。スペちゃんのゼッケンの色から勝ったクラスは G3 と見られ再現していると。なるほど、ね、史実で2勝目となった如月賞は G3 連勝じゃないけど2勝やったらね、うん、そうですね、はあはあはあ、というところが再現されていると。なるほど。そしてサイレンス鈴鹿が11馬身差の大差で圧勝。ゴールのデザインから1998年の金庫賞、本当に11馬身つけての鑑賞。え、これみんなわかるんですか、あのゴールのデザイン。どう、ゴールのデザインは正直わかんない。こんなシーンありました、あの最初にみんなまとめて買って買って買ってってしてる時にありました。あ、ダイジェストで買ってるとこね、はい、みんなが。ああ、こんなんで分かる人おんの、金庫賞。まあまあそうなんでしょうね、多分、はい、圧勝という意味で分かる人はおるけど、ゴールのデザインで分かる人はおるすごいですよね、それ。分からないと思いますけどね。いや、でもさ、たけしが消防服強いみたいにさ、こんなん強い人も中にはおるんじゃん。いや、でももうね、ゴールのデザインまでいったらもう終わりっすけど。いやいやいや、いや限りなくたけしもそっち方面から。いやいや、服の方が圧倒的に多いと思いますよ、注目してる人は。そうか、金庫賞11馬身、なるほど。で、ゴールドシップのレースは2012年の神戸新聞杯、うん、ウォッカとダイワスカーレットは新馬戦が元ネタ。はあ、なるほどね。グラスワンダーの怪我、あ、これ言ってたら兄ちゃん、そうですね、グラスワンダーは1998年の春に、右後ろ足を骨折していて秋までレースには出られませんでした。自分は怪我しているので出られない、だからレースに出られるだけでラッキーだと気楽に行くようにと話していますが、グロスワンダーはこの怪我明け、怪我前というのも強かった、勝ってた。いや、前怪我前負けてないですね、はい、負けなし、はい、朝日杯まで。怪我後はだからこんなだろう、わーって出てくるとか。怪我後は、アルゼンチンから有馬やったっけ、ちゃいました。あれ毎日杯、毎日王冠ってどっからやったかな。毎日王冠がそれになるのか、はい、毎日王冠、アルゼンチン、有馬ですよ、ね、あ、そうかそうかそうか、はい、だこの辺はもしかしたらこの後、毎日王冠が伝説的な感じになったのは怪我してたおかげで、怪我してなかったらそのレース2着のエルコンドロパサーと NHK マイルカップでもぶつかっちゃってるんで、うん、でそこでもう的場仁ジョッキーがもう3週間ぐらい悩まなあかんようなことになって、どっちもめちゃめちゃ強いんであ、どっち乗るか、そこでぶつかってなかったからその毎日王冠というのがあったという感じ。なるほど、はい、え、ぶつかってたらそのジョッキーが決めるんですか最終。いや、その人によるし、そのオーナーによるし、その調教師さんによると思います。先着順であったりもするけど、決まってる場合は、つながりが深い場合もあれば、だほんまこんな2頭が被るって、メールジョッキークラスでも、武田がジョッキークラスでも、そうそうないです、ここまでのクラスは。しかも、本当にどっちが強いか分からへんから、はい、はぁ !3 歳の無敗の2頭です。武田やったらどっち乗んの、被ったら。グラスワンダーですかね。はい、グラスが好きなんで。で、その時点で G1 勝ってるのはグラスワンダーなんで。なるほどな。エルコンドロパサはまだその時点では G1 勝ってない。はあ、そうか、そういうのもあんねや。エルコンドロパサはもう間違いなく怪物やなっていうレースをして無敗やったんで、当時も。なるほどね。そしてセウンスカイの調子の悪さ。史実でモデルバが弥生賞の前に添え。あ、よく聞くよね、これ。現実でも。強い調教などで骨を覆う骨膜が炎症を起こす。調教初期の馬に多いを発症していたのが元ネタなんや。あ、だから万全じゃなかったやん、弥生賞は。この時そんな会話してたっけ。いや、逃げてたけどね。そう考えたら徳吉ジョッキーかわいそうやな。うまいな、ほんなこれなかったセウンスカイも相当強いってことやね、もちろんやけど。万全じゃなかったんや、そうか。なるほど、それは知らんかったな。はい。さあ、そしてレースの元ネタは1998年の弥生賞。一番人気はデビュー3連勝の、あ、キングヘイローが一番人気。シーズンでは3連勝後に一度2着になってから弥生賞に挑む。なるほど。2番人気はスペチャンで、3番人気はセイオンスカイ。この3人は枠の番号、人気順ともに史実通り、うん、ということですか。そうですね。はい、そしてレースの再現。こちらはスタートシーンは、史実そっくりに作られています。ほんなら。で、出遅れの感じとか。すごいな。あ、これリアルなんや、これが。なるほど、マジですごいな。ゴールシーン、坂で力を使い切ったセイオンスカイに対してより
余力を残したスペちゃんが坂の上でラストスパート、はい、最後はスペちゃんが最後の使いを抜いて1着でゴールイン、私立でも最後に差し切り、2分の1馬身差つけての1着、はい、ここも確実完全リアルということですね。で皐月賞へ、弥生賞と同じような展開でしたが、今回控えてたセイオンスカイが途中で一気にスパート、キングヘイローがそれについていきます。そのままセイオンスカイが逃げ切り1着、スペちゃんは3着に敗れます。1998年皐月賞、私立でもスペシャルウィークは追いかけきれず3着。これはさっき言ってたやっぱりノリさんやから、ほんまやったら逃げるんよね、多分ノリさんやからちょっと控えたってこと。まあノリさん役から控えたのか、そういう指示なのか、ただまあだからそういう指示が出たからってそれができるっていうのはすごいですけどね。うん、あとセイオンスカイがやっぱり、うん、この中山の 2000m のこの皐月賞で大外枠に入ってしまったんが、もうその時点でかなり不利なんですよ。うん、で武豊がジョッキーもそのことにはちょっと触れてて、うん、だそもそも多分セイオンスカイからしたらスペシャルウィークがそこに入った時点で、うん、しめしめって思いながら作戦ある程度作戦で進んでたとは思います。なるほどな。あとは乗り変わったことによってなんか逃げないといけないっていう先入観がないジョッキーとかがいいとかっていう場合もあるんですよね。そういうのを気にされる方もいるんで、そういうところも良かったのかも。まあ、もちろんジョッキーの実績はね、うん、当然横山のリードジョッキーの方が上ですから、ね、というところが皐月賞までが第3話、うん、ですが小井さんここまで見てきてどうでしょう。だろうな、俺はでもいろんな展開とかなんやかんや言うて、はい、スペちゃんもそうやけど、セイウンスカイという馬は本当に強かったから、強かったですね。だからこのほんまに上位3頭はどうあってもこの上位3頭やったんちゃうかなとは思うけどな、枠とか展開関係なしに。この後、まあ展開進んでいく上でもこのライバルということですか、ここが。うん、まあ1頭はちょっと路線が外れていくけどね。なるほどなるほどなるほど。距離とかの問題で、まあ、正直このシーズン1っていうんですか、うん、このアニメ、うん、スペシャルウィークが主役ですけど、うん、この3頭どれも主役になり、周りの馬もそうだよね。だって周りの馬もすごいです。だから、まあ、映ってない同期2頭もどえらい主役張れるような2頭なんで、さっき言った2頭。いやー、エルゴもなぁ、うん、どえらい舞台まで行くわ。いやそうっすよ。へぇ、いや、すごい。だからこれは一緒に出してるのがもったいないぐらい。なるほど。馬主役としてなぁ。それぞれの目線からもうまた見入れそうですよね。キングヘイローも、はい、めちゃくちゃ感動すると思うで。キングヘイローなんてだって僕でも知ってますからね。うん、だからアニメを作ってる方も多分競馬好きの方が作ってるでしょうから、うん、めちゃくちゃ辛かったやろなっていう部分もあるでしょうね。あ、それなに誰を主役にするかってこととか、そのなんかほんまもっとこのエピソード入れたいけど、あ、入れすぎてもあかんしというので、ちょっとだけ入れてきたりとか、いやもっとほんま言いたいねとか、やっぱり苦悩もあったよなっていう。あくまでスペシャルが主役なんで。いやー、ちょっとここからまた展開が多分早なっていくと思うので、とりあえず3まで来ましたから急いでまた第4話見ましょう。はい、皆さんありがとうございました。